皆さんこんにちは。がん情報チャンネル外科の佐藤です。今回は2022年期待される新がん治療法3つというお話です。日々進化し続けるがん治療法ですけれども、今年もですね、いろいろな新しいがん治療法が発表されて話題になりました。患者さんにですね、希望を与えてくれる、一方でですね、実際にはまだまだですね、この臨床試験の段階のものがほとんどで、全てのがん患者さんに使えるといったものではありません。一刻も早くこの安全性と効果がですね、確認されて、より多くのがん患者さんに使える日が来ることを願っています。そこで来年2022年に向けて、今後のですね、さらなる普及を期待したい新しい治療法を3つ紹介します。これ以前ですね、動画で解説したものもあると思うんですけれども、ここで改めて紹介して、現状についての情報をですね、追加したいと思います。2022年に期待したい新しいがん治療法は、こちらの3つですね。まずは光免疫療法、そしてがんウイルス療法、最後にカーティ細胞療法です。まずですね、光免疫療法について解説したいと思います。これはご存知の方も多いと思いますけれども、アメリカのですね、国立がん研究所 NCI の主任研究員である小林久隆先生が開発した治療法で、がんに集まる薬の投与と光の照射を組み合わせたですね、ちょっと特殊な治療法です。まずこのがんの抗体薬と光感受性物質 IR700 というものの複合体をですね、点滴することで、このがん細胞にですね、特殊な光に反応する物質をですね、集めておきます。そして次にですね、病巣に赤色可視光というですね、こういった特殊な光、これを当てることで、がん細胞のみを破壊して、死滅させるという治療法になります。でこの薬なんですけれども、これは昨年のですね、2020年の9月に楽天メディカルジャパンが開発した、医薬品アキアルックスがですね、切除不能な局所進行または局所再発の頭頸部がんに対して、厚労省からですね、製造販売承認を取得しました。これはですね、条件付きの早期承認制度に基づいて、最終段階の第3層臨床試験の結果を待たずにですね、承認されたということで、話題になりました。で現在ですね、頭頸部がんの患者さんを対象とした、第3層試験、最後のですね、臨床試験が、日本を含めてですね、世界10カ国以上で行われているということなんです。また国立がん研究センター東病院ではですね、主にこれ安全性を確認するために、食道がんと胃がんに対するこの光免疫療法の、医師主導型の治験が行われています。これは今年2021年の9月26日のですね、毎日新聞の、医療プレミアの記事なんですけども、この光免疫療法を取り上げていて、サンデーの治験にあたったですね、国立がん研究センター東病院の林隆一副院長は、非常によく効き、効果が早く現れることに驚いたと。現在は進行がんが対象だが、早期がんへの拡大も望まれるというふうに話したということです。現場の医師でもですね、驚くほどの効果だったということなんです。ではですね、他のがんではどうなんでしょうか。将来的にはですね、肺がん、大腸がん、乳がん、それから膵臓がん、前立腺がんに応用することが、検討されているということなんです。ただ、それぞれのがんで違う種類の抗体が必要になることや、体の深いところにですね、どうやって光を届けるか、そういった課題も残されています。ですので、臨床現場でこのさまざまながんをですね、カバーするためには、やはりまだ時間がかかるということです。とはいえですね、来年2022年にはもっと詳しいですね、情報や将来への展望が出てくると思いますので、これ期待したいと思います。2番目の期待したい新しいがん治療法は、がんウイルス療法です。このウイルスを使って、がんを治療する方法を、がんウイルス療法と言います。
このうちですね、現在最も研究が進んでいる腫瘍妖怪ウイルスはですね、これ正常な細胞内では増殖せずに、このがん細胞だけでですね、特異的に増殖をして細胞を破壊する、そういうウイルスのことですね。この破壊の際に放出したウイルスは、この周囲のですね、周りのがん細胞に再び感染することで、治療の効果が高まるということが期待されます。さらにこの破壊されたがん細胞のこの断片をですね、抗原提示細胞と呼ばれる、マクロファージとかですね、樹状細胞が認識をして、がんに対する免疫が活性化されると、そういう利点もあるということです。今年2021年の6月11日にですね、厚労省が日本では初となるですね、がんウイルス療法の新薬の製造販売を承認しました。これはですね、テセルパツレブ、商品名はデリタクトというんですけども、こういうウイルス治療薬で脳腫瘍の一種である悪性神経膠腫に対して使われるようになります。で、臨床試験ではですね、この薬を使った人では1年後のですね、生存率が 92.3% であったということで、例えば手術など標準的な治療を受けて再発した場合にはですね、通常1年後の生存率が 15% 程度だったということだったので、極めてですね、効果が高いということが示されました。テセルパツレブはですね、実は全ての固形がんに、同じようなメカニズムで作用することから、今後、脳腫瘍以外のがんにもですね、適用が広がることが期待されています。現在、例えばですね、悪性胸膜中皮腫の患者さんを対象とした第1層の臨床試験が予定されています。またこのですね、テセルパツレブ以外にも多くのがんウイルス療法の臨床試験が行われていますので、来年2022年にはですね、がんウイルス療法についての情報が、アップデートされるというふうに思います。そして3番目はカーティ細胞療法ですね。これはですね、簡単に言うと人工的にですね、パワーアップされた T 細胞、免疫細胞の要である T 細胞を使ってがんを攻撃するという、そういう治療法です。通常ですね、遺伝子の傷が多いがんだと T 細胞ががんを見つけやすいんですけれども、遺伝子の傷が少ないがんの場合はですね、この T 細胞ががんを見つけることが難しくなります。そこでですね、T 細胞を人工的にですね、作り変えてがんを見つけやすくしてですね、さらにがんへの攻撃力を高めてあげると、そういう方法なんです。これは2019年に日本で、B 細胞のがんを対象としたカーティ療法の、薬であるキムリアという薬がですね、承認されました。現在ですね、白血病の一つである B 細胞性急性リンパ性白血病と悪性リンパ腫の一つである肥満性大細胞性 B 細胞リンパ腫と、こういう病気に対して使われていますけれども、従来のですね、抗がん剤治療や骨髄移植でも治らなかった患者さんでも、大幅な生存率の改善が見られたということです。で、このカーティ細胞療法なんですけれども、血液のがんだけでなくてですね、固形がんなど、他の悪性腫瘍に対しても適用拡大が期待されています。ただですね、現在のところまだ他のがんでの治療効果が確認されたという情報はありませんし、臨床試験もですね、あまり聞こえてきません。以上ですね、2022年に期待したい新しいがん治療法の3つを紹介しました。この他にもですね、iPS 細胞から作った免疫細胞を使ったがん治療なども臨床試験が始まっています。ですから、来年はですね、新しいがん治療法のニュースがもっとですね、増えることを期待したいと思います。最後まで動画のご視聴ありがとうございます。このがん情報チャンネルでは、がんについてのあらゆる情報や最新の話題について分かりやすくお伝えしていきます。皆さんの知りたいこと、取り上げてほしい話題がありましたら、コメント欄で教えてください。またチャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。以上です。ご視聴ありがとうございました。がん情報チャンネルでは、がんについてのさまざまな情報をお伝えしていきます。また、ブログでもがんの情報を発信していますので、よろしければご覧になってください。チャンネル登録とTwitterフォロー、ぜひお願いいたします。